皆さんもしかしてあのおちんちん見たくないですか？見たいでしょ。じゃあ見せてあげますよ。ひでえな、ひでえことするやつがいるな。ひでえ、しかも顔描いてあるし、ね、写真撮ってこい。めっちゃいける。これ何あれ、これありえへんわ。バイクとして写真撮っとこ。インスタに載せよう。アンサルいるかな、知らないやろ。皆さん何でも言いますけど、インスタグラムめっちゃ写真載せるんで、ほんとフォローしてください。てかむしろ、SNS インスタしかしてないです。Facebook とか Twitter もアカウントあるんですけども、全然やってないし、やり方がよくわかんない。はい、まあガソリン入れたんですけど、3.8 リットル入って75キロ、まあ、4リットルで80キロ、20キロ、ミッター20キロになってますね。排気はですね、8リットルで130キロぐらいしか進まなかったです。まあ倍ぐらいにはなってますけど、倍？まあ元の水準を立てているんですけど、元の実は23とかだったんで、まだちょっとなんか悪いですね。何やろ、この原因がよくわかんないです。まあ許せる範囲に1リットルで20キロっていう許せる範囲に来たんで、燃料まで漏れてないんで大丈夫です。同じ場所に、来ました。ここ水があるんでね、あのシャワー浴びたところです。僕が裸で同じ場所に来ました。同じあの日程で来てますね。全部 1km スタートと、多分そっちの方がいいかもしれないですね。無理、せずに来れるやつなんで。そこですね、あの僕がシャワー浴びたところです。今日も同じとこ、ここで登ろうかなと思います。あそこの屋根の下で今前寝たんですけど、あそこの屋根の下で寝たら夕日に当たらなくて済むんですよね。逆にここら辺にテントを立てると朝日に当たらなくて済むんですよ。夕日はね、まあどっちも暑いんですけど、朝日はねクソ暑いんですよ、マジで。どうしよう。ここ砂利やけどね、寝たら痛いか、あっちでいくか。完全に前回と同じとこで、寝ます。今日もシャワー浴びよっかな。頭がかゆいんよ、おかしい。なんか僕あのお風呂に入らなくていいような体になってきたんですけど、多分この前の砂のとこでこう何トラブった時、おとといかな、その時ね頭に砂がいっぱいかぶっちゃって、それ以来なんかねかゆいんよね頭が。まあ2日ぐらいしか経ってないよね。3日か。うわ、ここでいっか。今日もシャワー浴びよっかな。どうしよっかな、悩むな。浴びようか、せっかくやし。よいしょ。っていうかさ、これ2台目って言いましたよね、2つ目って。これもさ、なんか破けてるんですよ。なんかね、もうちょっとしたことで破ける。まあ、ダメだこれ。捨てる、捨てますこいつ。なんでもうだから頭だけありました、そこで蛇口に頭突っ込んで、うわみたい。さ、テントにしよっかな今日は。ここね、まあ前回来たんですけどめっちゃ虫が多かったんでね、テントにします今日。今6時半かな、6時半か。夕暮れまであと1時間ありますね。何食べよっかなーと、野菜が食べたいんですけどね。野菜1個もないんや今。ラーメンしかない。ラーメンとパスタ。で、ご飯もさ、この前炊いたんですよ、これ。これご飯食ったんですよ、この前。最後の。ご飯虫入っててね。虫がめっちゃ湧いてて、してた。なんかほんとパスタと、
クッキーとラーメンしかない。マジで本当の僕の食料でもそれで1週間分ぐらいあります、食料は。まあラーメンにしよっか。おはようございます。2月4日の朝でございます。昨日ね曇ってて、モバイルバッテリーがソーラーで充電できてなかったんで、もうスマホの充電がないっすね。パソコンの充電もないんで、もう今日は充電ばっかですね。後ろでパソコン充電してます。さあ今日もひたすら、下に向かうだけですね。今どこにいるんやろ、よくわかんないですけど、とにかくもうまっすぐです。あと380キロぐらい行くと、クーパーペディっていう町、オレンジジュース買った町があるんで、そこまでとりあえず行きたいですね、今日は。今日も多分400キロぐらい進むと思います。400キロってね、だいぶきついっすよ。100キロ4時間やけんね。今何時？よくわかんないっす。多分ね、9時半とかだと思います。時間はね、めっちゃあるんで、安全運転で今日も行きたいと思います。ていうかね、誰もいないんでね。うん。マジで。絶対人いないです。さあ、スタート。おい、っていうことでね、ガス欠っす。173キロしか走ってないのに。やっぱね、おかしいっすね。まあ僕はある仮説を立ててみたんですけど、仮説っていうかまあ予想なんですけど、多分タイヤがね、ダメなんだと思う。っていうのもね、まあ全ての物価がさ、1.5 倍から2倍ぐらいのオーストラリア、ダイソーも 2.8 ドルですよ、100円、1ドルじゃなくて。そんなね、物価が高いオーストラリアで、この買ったタイヤね、63ドルなんですよ。日本でまあ60、まあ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 、1ドル、なんか、いくらかっていうの話は置いといて、まあ、1ドル100円としてもだよ。6300円だよ。まあ、6300円でタイヤ買えないですもんね、日本じゃ。日本でもね。ね、多分ね、中国製とかのどっかのね、すっげえ安いやつで、多分、あんまよろしくないタイヤだと思うんですよ。でね、まあ、ぶっちゃけタイヤを交換して多分2000キロぐらいしか走ってないのに、もう山ないんすよ。もう半分ぐらい山なくなってて、多分ね、そういうタイヤを捕まされたんやと思う。捕まされたって、そういうタイヤを買っちゃったんやと思う。安物買いの銭失いってやつっすよ。それしか考えられない。タイヤを交換してから燃費が、どんどん悪、すごく悪くなったんで、まあ、タイヤ交換した時に、いろいろいじくったんですよ。チェーンだったり、まあ、思い当たる節がたくさんあったんで、ちょっとよくわかんなかったんですよ。まあ、そのガソリンも国庫から漏れてたし、でもね、やっぱ一番の原因はタイヤやと思う。で、最高スピード110キロ、120キロぐらい出てたんですけど、タイヤ交換してから100キロぐらいしか出なくて、どう考えても多分タイヤやと思う。うん。安いタイヤを買ってばかりに燃費がクソ悪くなるってね。多分 20% ぐらい。173キロ、燃料、タンク満タンでいつも220キロぐらいなのに、173キロしか走れないんで、50キロぐらい。少ないっすね。マジでガソリンさ、今高いっすよ、ここ。今いるとこ。内陸なんで。マジもったいね。マジか。最悪やな。やっぱタイヤしかね、ちょっと思い浮かばないです、あと。原因は。なんかね、タイヤ、普通さ、まあ、走った後のタイヤってね、まあ、ツルツルしてるじゃないですか。普通ね。でもなんかね、おかしいんですよ、見た目も。タイヤの。なんかこう、なんやろな。なんか削ったような。石でこうガリガリしたような感じの跡になってて、なんかこう、本当にタイヤみたいな感じですよ。よいしょ。多分ね、タイヤですね、多分。よいしょ。あー、ガソリン代もったいね、マジで。くっそ高いのに。よっしゃ、行くか。あれ、あ、
ってことで、やっぱねタイヤっすね。見てください、もうこんなです、えぐれてますよタイヤ。ちょっともね、でさ、これ思ったんですけど、これモトクロス用じゃねえと思って、でね、僕が買ったサイトを見てもモトクロスって書いてないんですよ。まあもちろんオフロードタイヤみたいなのが書いてあったけど、オフロードオンリーとかさ、モトクロス用とか書いてなくて、ああ公道でも使えるんやなと思ったんですけど、でタイヤにもオフロードオンリーとか書いてないし、でもこれ絶対モトクロス用だよ。で今ね、交換して何キロぐらいしたか、2000キロぐらいしたかな、2000キロでもこれっすもん。もう多分トップはモトクロス用で間違いないと思います。でまあバイク屋さんまであと調べたら750キロぐらいあって、 いけるかこれ絶対無理じゃねと思って、バイク屋さんまであと750キロ行けばタイヤ交換できる。もうそれまでにこことかになんか石とか当たってタイヤパンクする可能性は大いにある。でも行くしかないし、もしパンクしたらもう直せないんで、直してもまたどうせパンクするんで、バイクどっか置いてヒッチハイクで街まで行ってタイヤ買ってで戻らないといけないですね。マジか。いやでもちょっと行けるとこまで行ってます。あと750キロ。こういう風にね、安いものを買うからこうなるんですよ。サイズしか書いてないもん、110、90、18、410、4.10、18サイズしか書いてないんで、オフロードユーズオンリーとか書いてないし、やられた、見てられた、やばい。これ冗談抜きでこれはやばいと絶対パンクする。まあでもその本当行けるとこまで行くしかないんで、ちょっと行ってみます。